皆さんこんばんは。こんばんは。こんばんは。今私はお昼2時のイギリスのロンドンからオンエアで参加して皆さんとお話しさせていただいています。浜口理恵です。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。はい、この番組は、Zoom ランド講師同士の対談ライブになってます。Zoom ランドというのは、今日一日Zoom のフェスをやってるんですけども、こういった新たな学び体験集いのワクワク宝島と題しまして、Zoom のフェスを毎月1回やってます。今日も一日ずっと Zoom のフェスをやってました。で、そのズームのフェスの時だけじゃなくて、日頃からこう告知活動とかですね、このライブも含めて応援し合ったりするのが特徴です。あ、こんばんは。ありがとうございます。で、今日はですね、なんと、ゲストの、リエさんは、英国から、放送に参加していただいてます。よろしくお願いします。で、この番組はですね、ありがとうございます。今日はご紹介ありがとうございます。ありがとうございます。で、この番組は積極的にですね、コメントをシェア、いいねとしていただけたら、一緒に作っていきたいと思ってますので、よろしくお願いします。いいねと思ったら、ハートマークとか、いいねのボタン。で、質問とかもたくさんも、大歓迎ですので、メモ代わりでも質問でもコメントのところにたくさん書いてください。もうリエさんもどんどん乗ってきますので、今日も結構盛りだくさんでありますけど、皆さんの質問でより乗ってきますので、あとシェアですね。シェアも今日も貴重な情報をたくさん聞けると思いますので、ぜひシェアも。伊藤さんこんばんは。ありがとうございます。マリコさんありがとうございます。いつもありがとうございます。よろしくお願いします。こんばんは。ありがとうございます。こんにちは。こんにちは。こんにちは。でですね、今日は、リエさんのお友達も結構告知していただいてるんで、日本からだけじゃなくて、いろんなとこから参加されてるかもしれないので、どちらから参加してますか？どこから参加してますか？コメントに書いていただけると助かります。よろしく、この後でもいいですので、次の話題に移っても、私どこから参加してますって気軽に書いていただけると嬉しいです。よろしくお願いします。原さん、ありがとうございます。でですね、まず、ホストの虫が飛んできました。私さ、ご紹介させてもらいますと、一人ビジネスのまま限界突破のサポート、PR、プレスリリースですね。と、ライブと出版を掛け合わせて、まあ、一人じゃできないマーケティングのサポートをするのをなりわいとしてます。で、ここの QR コードを見ていただくと、今までズームランド内でやってきたライブ、ずらっと並んでますので、過去のライブも見れますので、よろしくお願いします。では、リエさん、シェアスクリーンにしてから、ゆっくりともお話聞きますけど、まずはその前に簡単に、自己紹介をお願いします。はい。私は現在、国際ネットワークコンサルタントとして、いろんな会社や個人の方々を世界的なイベントや国際ネットワークのトップにつなげることを楽しみながら、仕事として世界中を飛び回っています。はい、ありがとうございます。はい。どうぞ。首相が、ロックダウンを宣言されて以来、現在もずっとパンデミックになってロックダウンの間は 100% オンラインで世界中のイベントに参加するとともに、毎週2回は私のメンターシップでズームミーティングをずっと行ってきています。ありがとうございます。ちょっとここでコメント書いていただいたので。マリコさん、福岡市です。高木さん、青森からです。伊藤さん、静岡からです。英国は何時ですか？レイさん、何時かですか？今は午後2時です。とっても快晴。はい、お天気がとてもいいです。
8時間の時差って言ってましたもんね。今、日本は夜10時ですね。はい、日本の方が早いです。Jさん、よろしくお願いします。ロンドンからです。あ、ロンドンからの方もいらっしゃいます、ね。ロンドンからですか、はい。ありがとうございます。東京です。群馬県、清水太子さんです。リエちゃん、招待ありがとうございます。ありがとうございます。私の親友です。あ、そうですか。ありがとうございます。はい、小学校時代からの親友です。あ、そうですか。はい、この間、娘さんを連れて、パンデミックの、はい、ロンドンを訪問してくれました。はい、あ、まあね、もう世界中がそうですもんね。じゃあ、ここからですね、もう、はい、今日はがっつり、コンテンツもありますので、シェアスクリーンをして、はい、はい、じっくりお話伺います。はい。ちょっと待ってですね。プレゼンテーションモードに。今見てくださっていらっしゃる方々で。はい。あ、どうぞ。あ、お金がない。今見てくださってる、今見てくださってる方々の中でお金がない。ありがとうございます。はい。自分に自信がない。人脈がない。人生楽しくない。毎日つまらない。仕事不満だらけ。何を目標にして生きていいかわからない。ないないだらけの方々がいらっしゃらないでしょうか？いるでしょうね。特に今は、COVID-19 のほか、大阪ではまた新たな、タイプのウイルスが出てきたということで、ロックダウンになったというふうに、はい、大阪のエリアではまたロックダウンになったということで、ちょっとパニック情報になっていると聞いています。うん、そんな社会的にテンションのある中で、私から一つ皆さんにグッドニュースがあります。はい。それは、はい、今日から一つのことに気を使うと生活が変わってきます。うん、それは聞きたいですね。はい。では次お願いします。はい。じゃあ、シェアスクリーンしますね。はい。はい、いきます。これじゃない、はい、シェアスクリーンで、はい、よろしくお願いします。はい、私は浜口理恵と、ことでいろいろ世界中のセミナーやコンファレンスに招待されて、スピーチをしています。モチベーショナルスピーカーとして活動させていただいています。次お願いします。はい、はい。先ほど私からグッドニュースがあると言いました。それは、これはマザー・テレサが言ったという、いうことで、世界的に有名な格言です。うん、皆さんも見ながらご自分で、声に出して読んでください。私とご一緒に。思考に気をつけなさい。それはいつか言葉になるから。言葉に気をつけなさい。それはいつか行動になるから。行動に気をつけなさい。それはいつか習慣になるから。習慣に気をつけなさい。それはいつか性格になるから。性格に気をつけなさい。それはいつか運命になるから。ああ、この言葉、そうなの、マザー・テレサさんの言葉なんですか。はい、実はですね、調べたところ、うん、一番下に、テキサス・ニュースペーパー、1977年にフランク・アウトという、うん、プレジデント、新聞社の、社主が新聞に載っけたのが最初の起源だというふうに、調査した結果出てきましたが、世界的にはマザー・テレサがこれを、全世界に向けて、放った言葉として有名です。つまり、ここにあるように、自分の運命は、なんと、ここの思ったところ、自分が思った頃から発生するということです。なるほど。次お願いします。あ、これを、はい、すみません。すみません。はい、今のところ、皆さん、はい、スマートフォンで写真を撮って、はい、皆さん、毎日 見れるように。そうですね。これは、染み入る言葉ですね。はい。これは、とても、うん、原点だと思います、うん。はい。お金も自信も何もなくても、これから一つのことに焦点を当てれば、人生がガラリと変わります。なるほど。その一つとは何でしょうか。
思考イコール運命、うん、それを今から私の人生の体験を通してご紹介します。次お願いします。これは楽しみですね。はい、はい、なんかとんでもない宣伝が出てきましたね。この中で分かるの奥様は魔女だけですね。あ、そうですか。うん、これは僕の子供の頃、うん、テレビでやってましたよ、日本でも。あ、じゃあ上村さんはそんなに私のジェネレーションと変わりませんね。もう私は復帰、ね、時代の人間なんで、しかももう日本には日本離れて20年の浦島太郎子ちゃんなんで、もう最近の、Y ジェネレーション、Z ジェネレーションの人たちは分からないと思ってましたけど、実は世界的にとてもこれは大ヒットした番組です。アメリカの人気番組 で映画も作られました。へさて、私の出生ですが、私の父は陸上自衛隊で、日本の兵庫県の伊丹駐屯基地での感謝で私は生まれました。転勤の多い父の仕事の関係で学校を変わることが多く、ジプシーのようでした。うん、父、母ともに、土佐の高知県出身で、世界に目を向けていた坂本龍馬で有名な高知県です。ああ、いいですね。それでこの前、1回目 の、 打ち合わせの時に龍馬で盛り上がる。僕、龍馬好きなんでね、盛り上がったんですよね。ね、それこそ、小室さんの E メールアドレスが龍馬ですもんね。そう、そうですね。ね、今度は本当にお会いしてお酒を傾けながらじっくりお話を伺いたいです。はい。あ、原さん見てましたって、あの、奥さんの魔女のことですね。あ、見てました。再放送何回もやってましたもん、本当。あ、そうですか。うん、原さんはずっと私よりも2ジェネレーションぐらい若い人だと思ってましたけど、原さんでも見てるんだ。うん、とにかく私は、何の取り柄もない、背が小さくて、ぽ、うん、っちゃり型、うん、劣等感だらけ、不満だらけで、うん、勉強のできない、かなり悲観的な、すねてひねくれた少女でした。伊藤さん書いていただいてますね。エリザベスモンゴリ、綺麗な人と感じました。みんな私と同じジェネレーションですね。日本でもやってたんですかこれ？これ日本でガンガンやってましたよ。大体ね、学校から帰ってきた4時とか5時とかね、そのぐらいの時間帯にやってましたね。ああ。向こうのを見てたっていうんじゃなくて、日本でやってたんですか？日本の小学校時代からもう毎日、毎日見てました。はい。もう大好きで、もうとにかくもう胸がワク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 バクバクするぐらい、もう楽しくて楽しくて。それで、そんな全く何の取り柄もない勉強の出来損ないの悲観的な劣等感だらけの私が、唯一楽しみにしていたのが、小学校、中学校の授業が終わってから、もう急いで走って帰って。あ、あれでですよ、日曜の朝でした。はい。あ、そうですか。アメリカの。奥様魔女、ビバリーヒルズ見てました。はい。いや、このアメリカのテレビ番組でした。うん。もうアメリカのテレビ番組、アメリカの生活の凄さを感じました。おっしゃる通り、私も本当にびっくりして、うん、ものすごいインパクトを受けて、うん、なんという大豪邸で、なんという、この皆様も、だいたいコメントくださってる方は、皆さんご存知ですけど、それを受け、ジャジャーマ億万長者は見ても通り、貧しい農夫が、クワを担いで、うん、ある日山に向かって、クワを振ったところ、うん、なんと黒いダイヤモンド、石が、ドワーと溢れ出てきて一夜にして億万長者になったという非常にシンプルな話題なんですけど、この彼らがちっちゃな鶏小屋みたいな、うん、その山の中の山小屋からこの、車に乗ってビバリーヒルズの大豪邸に、うん、住み出して、そこから繰り広げられるコメディーです。はい、私はそれを毎日毎日ワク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 楽しいな、すごいなって毎日毎日見てました。はい、では次お願いします。はい、と同時に私は、図書館で借りた世界文学全集を片っ端から読んで、どっぷりその世界にはまり込んで、うん、まさにアメリカンドリームの話ですね。はい、本当にアメリカンドリームですね。うん、私自身の
夢見る少女として、うん、文学全集の中の舞台をまるで自分がそこの中に入り込んだように、うん、例えば英国文学女性作家で有名なブロンテ姉妹の中の一人のシャーロット・ブロンテの書いたジェーン・エア。これは私がもう完全にはまり込んでしまって、うん、もう何より大好きで、ローチェスター伯爵にいつお会いできるんだろうってずっとずっと夢見たり、あとは風と共に去りぬのレッドバトラーにいつ会えるんだろうって、うん、そうやっていつもワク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 していました。またか、戦争と平和もかなり長編ですけれども、はい、確か10歳ぐらいだったか、8歳か9歳か10歳ぐらいにチャレンジして、はい、ロシアに対する憧れも抱きました。そのアメリカや、ビビアンディ、美しい。はい。皆様ここで覚えていてほしいんですけれども、私がワクワク、はい、ワクワクして、ああ、嬉しい、ああ、楽しいと思いながら見ていた、その番組は、うんうん、アメリカ、イギリス。風とともに去りぬの火事のシーンがすごかったです。そうですね。ジェーン・エアも、ジェーン・エアのお使いしたローチェスター伯爵のお屋敷も、元精神病の妻に、火事で全部全焼になるというシーンがあるんですけども、まあ皆さん本当に皆さんと お話が合えてとても嬉しいです。うん、はい、では次お願いします。はい。ここに出てくるように、さっき言った、その貧しい農夫が、まさしく、この真ん中、トップの真ん中の、これがビバリーヒルズの、大豪邸に、ここに彼らが住んで、毎日毎日、どんちゃか繰り広げられるコメディ番組の場所がそれでした。うん、私もそれをずっとずっと見てて、ああ、なんてアメリカってすごいんだろうと思っていたら、なんと、40年後に私はこういううちに住むことになりました。すごいですね。はい、本当に映画の中に出てくる、まさにそのままですね。はい。ここはですね、フランスにあるベルサイユ宮殿の横にある、ちょっとした、お屋敷なんですけれども、それを、お屋敷ですね。絵に描いたような。はい、それをレプリカとして、イギリスのロンドンに、建築したものです。現在も丘の上にあります。建物も家具もすごいですね。そうですね。あとでもうちょっと、うん、内部を皆様のツアーをご皆様にオンラインツアーをして差し上げますが、私の人生の転機は中学校の親友の。わあ、すごいですね。本当ですよね。すごいですよね。中学校の親友の言葉が私の人生を変えました。うん、それは私はとにかく成績が悪くて、後ろから数えた方が早いビリに近かったんですが、その私の親友がクラスで一番英語ができたんですね。で、彼女に、みゆき、あなたどうしてそんなに英語ができるのって素直に聞いてヘルプを。どうしたら私もあなたみたいに英語ができるようになるの？勇気を出して聞いてみたんですね。うん、そうしたら、そのみゆきが、アドバイスをくれて、なんと彼女は毎日 NHK ラジオ会話、うん、NHK のテレビ会話を毎日見ていたそうです。それを聞いて、早速私は自分の環境を英語だらけにするようにしました。はあ、なるほど。中学の1、2年だったかな、2年だったか3年だったか忘れましたけど、そうしたらなんと、なんと、偏差値30が70までブワーッと上がっちゃったんです。もう一回言ってください。偏差値いくつがいくつ？偏差値30が。30が2倍以上の70にブワッと上がっちゃった。すげえ、そりゃ。もう成績がもうどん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 。30が。伊藤さんも見に来たから、非常に同志感を感じますけれども、その一言が、たった一言が、もし私が聞かなかったら、誰も知らなかったと思います。う
その時に小さい自分なりに、ああ、何か困ったことがあったら自分一人で悩んでないで、誰か成功している人に、お近づきになって、そして聞いてみるって、どうしたらそうやって成功したんですかっていうことの、その原点です。なるほど。とにかく、もうこれだけ偏差値がどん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 上がっていて、もちろん、勉強が楽しくなってきました。うん。そうすると、英語が大好きになって、うん、英語を聞いてわからなくても、なんと小鳥のさえずりのように聞こえてきて、小鳥のさえずり。私の耳、この、耳からは小鳥のさえずりのように聞こえてきて、意味がわからなくても、ボキャブラリーや単語がわからなくても、とにかく私は、もう聞いてるだけでワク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 、楽しい、嬉しい、という気持ちの相乗効果で、こうやっていろいろな楽しい、嬉しい、ワクワクというそういう深層心理で世界を見て、テレビを見ていたその時の深層心理がなんと今の世界を駆け回る自分になった原点です。へえ、小鳥のさえずりのようにってそういうことなんですか。はい、次お願いします。はい。それでは皆様。うわ、また。私の持つ不動産の一つが、こういう思い立って、すごいな、これ。セレブリティの方々が、例えば、ビクトリア・ベッカムだとか、スーザン・ボイルだとか、うん、とにかく、A リストのセレブリティはみんなここに来て、雑誌のグラビア写真撮影をしたり、そしてビデオ編集、ビデオを撮りに来たり、毎日のように来て、ここで、私はそこで、ビクトリア・ベッカムやスーザン・ボイルに直接会ってサインをもらったりしました。へぇ、もう。まあ、そんなんで、まあ、よくある芸能人の豪邸、案内どころの話じゃないですね。うん、よく日本の芸能人の豪邸案内とかどころの話じゃないですね、本当に。ね、私は、こういううちに住みたいとは思わなかったんですね、小さい頃から見てて。うんうん、ああ、なんてアメリカってすごい国なんだろう。こんな貧しい農夫の人が一夜にして大豪邸に住むなんてなんてすごいところなんだろうと思っていただけです。私はこのうちこういう大豪邸に住みたいとは一瞬たりとも思ったことはないんですが、先ほども皆様に覚えていただいたように、私は後ほど仕事でアメリカ、そしてロシア、そしてイギリス、この国を仕事で、住んで、はい、はい、仕事で住んで、はい、そして、はい、各国で、外務省に入省をして、東京で研修を受けて、それから20代の前半からずっと世界各国、最初はワシントン DC、それから一旦また東京に戻って、その後は韓国の担当になって。お家じゃなくてお城です。そうですね。本当にね。自分ではもう想像もしませんでした。韓国、南北朝鮮、早期統一実現のために奔走して、韓国担当で、東京とソウルの間を行ったり来たりして、平壌にも38度路線を超えて視察に行ったこともあります。そしてその後はオーストリアに転勤になって、その後でまたいろいろご説明しますけれども、この写真はその当時の日米貿易摩擦が1982年から85年の間は、アメリカのオートモービルアソシエーションが日本の車をなんとか排除しようと躍起になっていたんですね。それで、はい、真ん中の写真は元安倍総理大臣のお父様の安倍晋太郎さん、はい、外務大臣です。ああ、本当ですね。だもう毎月のようにワシントン DC に来て、日米貿易摩擦の陣頭に立って会合をしていました。うん、私はその担当で、いろいろと走り回ってました。と同時に、その当時、田中角栄首相の右手と言われていた、二階堂副総理が、彼は宮沢さんと、そして二階堂さんがその当時、
唯一英語が喋れる国会議員ということで、うん、特に二階堂さんとは私は本当におじいちゃんと娘のように仲良くしていただいて、彼に16歳でアメリカのロサンゼルスに渡って八百屋さんでアルバイトをして、そこで英語を勉強して、その時にジャップジャップと随分と蔑まれたというようなお話を彼から直接伺いました。一番気になる写真は、これはワシントン DC の日本大使公邸にの一角にある、お茶室です。大体の天皇誕生日には1000人ぐらいの規模で各国政府の要人や外交官をお招きしてパーティーをしています。で、この上にある写真はロンドンなんですが、三宅一生さん、そして望月一生さんを私が、アテンドした時の写真です。さて、私はこのように小さい頃から先ほども申し上げましたけれど、いつも尊敬できる人に会いたいとずっとずっと願って、シーキングマインドで探し続けて、テレビやラジオで見たり聞いたりしたこと、特に NHK ドキュメンタリーが大好きで、素晴らしいと思った言動や行動を研究していきました、私なりに。その深層心理の、私の深い深い心理のところに、刻まくまれたその引き寄せの法則で、点と点の出会いが次から次へとつながり、どんどん世界が広がっていきました。次お願いします。はい。あ、これはウォーレン・バフェットですね。そこに、じゃあ前の、もう一枚前のでちょっとキープお願いします。はい。このバナーもちょっと早いので、はい、すいません。はい。はい、いつでも前向きのリエさん。これはどなたでしょうか？ロンドンの方でしょうか。外務省に入って、これは外務省になぜ入ったかっていうことを話すと一晩かかるので、今日は非常に時間、タイムリミットのある、で、今日はその辺は省きます。その自分の小さい頃の楽しい、ワクワク、幸せと思った、それがどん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 膨らんでいって、やがて酒屋です。あ、酒屋さん、オーケー。外務省に入って東京で研修を受けて、23歳からアメリカのワシントン DC、ニューヨーク、香港、韓国、オーストリア、セントラルヨーロッパ、英国で日本大使館勤務20年を達成して、さて日本の外交官になった経緯は、何もそれに値するものを一切持っていなかった私にとって不思議としか思えないんですが、先ほども言ったように少女時代にアメリカテレビ番組を見て、深層に深く刻まれた夢見た外国を自分の目で見てみたい。いつか行ってみたいという憧れ、深い深い願いが現実化していった現象です。なるほど。なぜなら、外交試験があることの、そんな存在すら一切知らず、勉強も一切していなかったにもかかわらず、あれよ、あれよという間に思考が運命に、点と点が線につながりました。これも本当に面白いエピソードで、もう全くの偶然と偶然が重なっていったんですが、まあ、その世界、試験を切りにた経緯の一つだけエピソードをご紹介するならば、私の、仲良くしていた人がある日突然、今日何か、あ、明日何か、スケジュール入ってますかって言われて、いいえ、明日空いてますよって言ったら、じゃあぜひついてきてほしいところがあるって言われて、何ですかって言ったら、試験会場に、何の試験ですかって言ったら、国家試験だと。で、私は、ああ、すごいですね、勉強しててって言ったら、一人で行くのはちょっと気が引けるので寂しいからついてきてほしいと言われて、それでついて行ったんです。そしたら、その時、浜ちゃんって言われたんですけど、浜ちゃん一人でさ、外で待ってるのもつまんないだろうから、中に入って一緒に受けようよって言われて、何にも勉強も用意も何にもしてなかった。おそうだね。外で一人で待っててもあれだから、じゃああなたの、アテンドとして一緒に、まあ受けてもいいわって言って、時間潰しで受けたら、なんと、その年のクリスマスに、
試験結果が来て、彼女が落っこっちゃって、私が受かっちゃったんですよね。もうこれも全く偶然としか思えないんですけど、これは後から考えれば、その少女時代に深く刻まれた、その世界を見てみたい、国際的な自分になりたいって、多分そういうのが、その7歳、8歳、9歳の頃に刻まれたんだと思います。まあ、ということで、次お願いします。あ、伊藤さんありがとうございます。今クリックしました。はい、はい、皆さんこれで、スピニアコン、フェイスブックのサイト大根出ます。はい。はい、さて、スライド、次行っていいですか。はい、次お願いします。はい。はい、さて、皆さん、世界でトップの起業家、最もナンバー3に入るお金持ち、ウォーレン・バフェット。彼はですね、自分のプライベートジェットで、確か津波が襲った2011年3月11日の直後に、プライベートジェットで東北にある自動車部品工場を、一つ一つ訪ねていって、エンカレッジした、激励したということを私は聞いています。それで彼は、大手に住むのことなく、アメリカの中部にある家に住んで、ボロボロの車に乗って、同じ家に住んでいるというふうに聞いています。そのお嬢さんが結構私とセミナーで同席するので、いろいろ聞いています。そのウォーレン・バフェットが、究極の投資先は自分であると、うん。最終的にどのような投資にも勝る投資は、自分自身への投資だ。で、なんであれ、自分の弱点だと思う部分の改善に取り組む必要があると。うん。そしてそれは今すぐ始めるべきだと。うん、まあ、ここには出してませんけれども、彼が言うには、若い頃私は大勢の人の前で話すことが怖くてたまらず、大の苦手だった。そして100ドルの受講料がかかったが、うん、デール・カーネギーのトレーニングコースに通うことにした。その経験は私の人生を大きく変えたと言っています。あなたが自分自身の中に持っているものを誰も奪い去ることはできない。奪い取ることはできない。課税されてなくなることも、インフラによって失われることもない。生きている限り持ち続けることができる。これによって、いかに自分の教育、自分自身の目を開くことにお金を投資していくことが一番だということをウォーレン・バフェが言って、私もこれに、出会ってから、棺桶に何億円や何十件の不動産を一緒に、入れるわけにもいかないし、うん、人生の目的は、スティーブ・ジョブズの最後にも、遺言がありましたけれども、楽しい人間関係、そして、後で後悔しない。自分がやりたいと思ったことをチャレンジする。そのためにも自分に投資をするということが大事です。私は自分にかなりの巨額な投資をしました。そして、世界中のセミナーやコースに参加してきました。それはなぜ？なぜでしょう？それはあらゆる国でトップクラスの成功者と出会い、思考や態度や習慣を学びたかったから。その結果、夢にも思えなかった、目にも見なかった世界的に成功している人々と各国のセミナーで舞台を今共にしています。うん、では次お願いします。はい。先ほども世界でトップクラスの大富豪のウォーレン・バフェットが、なんと、大の、人前で話すことが怖くてたまらず、大の逃げ手だった。私もそうでした、うん。外交官ではありましたけれども、私はいつも黒子で、G8 サミットの お膳立てをしたり、プレスリリースを出したり、300人のジャーナリストの人たちのプレスセンターを作ったりとか、あと、総理大臣や外務大臣や大蔵大臣、財務大臣が来た時の黒子として夜寝ないで24時間いつも、言うなれば高級トラベルエージェントみたいなもんですけれども、それを高級トラベルエージェント。ああ、なるほど。ね、はい。まあ、そういう仕事を何十年もやってきましたが、うん、人の前で話すのはとても苦手でした。う
そんな私が今こうやって生放送でご招待されているっていうのも、これもさっきのウォーレン・バフェットさんがおっしゃったように、なんであれ自分の弱点だと思う部分の改善に取り組む必要がある。で、実はですね、なんと自分の弱点だと思っているのは、なんと自分だけで、周りの人は、私は素晴らしいスピーカーだと、モチベーショナルスピーカーだと言ってくださったんですね。言い続けてくださったんですけども、私に自分に自信がなかったから、いつも敬遠してたんですね。本を書いたらいいよとかね、面白い人生を歩んでいる、そのストーリーをみんなに発表した方がいいよとかね、みんなの前で自分の理恵の持っている人生の体験をぜひ聞きたいからって、皆さんにいろいろアプローチされてたんですけど、いつも断ってたんですね。私はビハインドシーンで結構ですからって。その私がなんと、グローバルウォーマンクラブのダイレクターに任命されて、ダイレクターって何でしたっけ？はい、ダイレクターというのは言うなれば、まあ、その取締役みたいなもんで、取締役、グローバルウォーマンクラブには30都市に、各支部があります。私はロンドン支部の一員ですが、ダイレクターですので、すべての30都市に私はいつでも飛んでいって、そこでスピーチをすることができます。そしてそこでいろいろな方々と即お友達になれます。それは振り返ってみると、父が自衛隊で元警察官で、もう小さい頃から父の仕事に伴ってジプシーのように回って小学校転校して、いつもゼロからスタートしなければならない、そういう環境で育ったので、大人になっても、今度はインターナショナルジプシーで、常に3年から5年の間に培った人脈だとか、生活とか仕事の人間関係をある程度までできても、またそれで次の国に転勤になる。また新たなところからゼロからスタートする。そういうことで、私自身、かなり、チャレンジする、新しいところに行っても、物怖じしない、人見知りしない、そういうところ、それが自分の性格になっていったと思います。なるほど。世界の30都市で、30都市で自由自在に講演会をしています。今週はアフリカのガーナ、南アフリカ、パリ、フランクフルトでオンラインセミナーが開かれました。会員に、なんかすごく面白そうだな。なんかそういうの私もちょっと経験したいなと思われる方がいらっしゃいましたら、私がサポートをバックアップしますので、ぜひ後で私の連絡先にご連絡ください。さて、まあ、こうやってグローバルウーマンクラブに自分が求めていたわけでもないんですけれども、やはり、その世界に目を向けたい、世界を見てみたいという小さい少女時代の深層心理が、引き寄せの法則で宇宙から次から次へといろんな人たちが私にアプローチしてくるようになりました。このパンデミックのロックダウンになっても、なんと私と一緒にジョイントベンチャーで仕事をしたいという方々が、マレーシア、シンガポール、ドバイ、ウィーン、そして日本からもアプローチが、皆さんから私に引き寄せの法則で聞くようになりました。では次お願いします。はい。はい、これは私が実際にアルバニアでグローバルウォーマンクラブのローンチパーティー第1回目の会合があるということで飛行機に乗って、飛んでいき、ここにいらっしゃる方はみんなダイレクターの方々で、創始者は、ファウンダーはその中にいますか？よく見えませんね。私はあのピンクのトップを着ています。この舞台に立って私はスピーチをしました。次、私のメンターシップのお話をさせていただきます。次お願いします。はい。私は、自分に自己投資した知識や、まあ、巨額な自己投資をしましたので、それによって得た知識や経験、また国際的な人脈を次世代の人々に受け継ぎたいという真剣な思いで、人材育成、メンターシップを2018年に一人の生徒から始めて、今はナイジェリア、ガーナ、アルバニア、リトアニア、コソボ、マレーシア、シンガポール、香港、インド、ペルー、
オーストラリア、そして日本出身のスタートアップ起業家や不動産投資家を目指す若者たちを指導、育成、そしてサポートしています。さて、私の誕生日は3月5日だったんですが、先月。その3月5日に私はちょうど金曜日だったのメンターシップがあったんですね。いつものように、ズームミーティングで。そしたらなんと、そのズームの一番最初に、生徒たちから、送りたいものがあると言われて、びっくりしたのがこれです。皆様にもちょっとだけ、これたくさんいろんな生徒たちが寄せてくれてるので、全部をお見せするとかなり時間かかりますので、数人、シェアさせていただきます。それではお願いします。はい。Birthday to you. Oh, hope you have a wonderful day. And I'm so looking forward to seeing you this evening. And it's a bit cold, but I'm sure you're surrounded warm energy. 誕生日おめでとうございます。また後で楽しみにしてます。See you. Bye.Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Riet, happy birthday to you, ooh, happy birthday Riet.Happy birthday, Ria. Hope you have an amazing day. I just wanted to say thank you for all you do for your mentees. We really appreciate your effort and the lengths you go through for us. Hope you have an amazing year ahead. Best wishes, Jemima. Hello, Ria. I was made aware that your birthday today. What a great day to be born on the 5th of March. So first of all, I want to say a happy birthday from all of my heart.And I wish you the health, the wealth, and happiness, and the value you create to people's life and to this world is tremendous. So, my dear, keep on blossoming, keep on shining, and happy birthday. This is my special gift from central London, from right of the middle of the London, Trafalgar Square. I know you like.A nice background, so enjoy while we in lockdown. This, I'm only tourist in town, so I'm allowed to do that. But yeah, Ria, wish you all the best and thank you for everything, all the value you created in my life and other people's life you keep on creating. Thank you. Very happy birthday to our amazing... はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい。次お願いします。はい。他人をベクトルの中心にして生きていたら、決して自分の使命を果たせません。協調性、和を尊ぶ村文化が根強い日本で、人の目や世間体を気にしないで、自分の生きたいように生きるには、ということで、生徒の一人の最新のエピソードを紹介させていただきます。2年半前に日本の中央大学の学生交流団がロンドンを訪問しました。その大学の竹石副学長からの依頼で、伝統あるクラブでイギリスの要人との会合を依頼されたので、私の人脈で設定しました。その交流団のメンバーの一人から、もう2年以上も前に会っただけのその一人が2週間前に突然 Facebook のメッセンジャーで私にメッセージを送ってきました。その言葉はお伝えしたいことがあります。リエさんにロンドンでお会いして、その時にさらに外国で勉強することを決めました。それまでは周囲は会社就職組ばっかりだったので大学卒業後に外国留学するなんて自分勝手なのではないか、わがままなのではないか、
と悩んでいたところ、リエさんが周囲の目なんか気にしないで自分が本当にやりたいことに挑戦した方がいいよ。自分の心に正直になってと言われて、はっきり自分の進む道が見えました。現在彼は日本にいながらにして、今年4月初旬に私のメンターシップグループに入って、はい、オンラインメンターシップミーティングに2回参加しただけで、すぐに国際ネットワークに私の人脈でつながって、今年11月にスコットランドのグラスゴーで開催される国際フィルムフェスティバルの開催チームの一員になることが決定しました。素晴らしい。素晴らしい。彼は9月にはエジンバラ大学の修士号を取りに留学に行きますが、すごい、そういう世界にどんどん羽ばたいていく私のメンティーの一人です。今日はその彼もこのライブ対談を日本で聞いてくれています。ぜひコメントください。次お願いします。はい。はい、コメントください。はい、この、実はですね、この江本勝博士、実は私があるひょんなことから、日本人学校の古本セールで、ただで手に入れたのが、この、水からの伝言でした。この、水からの伝言という、その小冊子を手にしたときに、ものすごい衝撃を受けました。うん、で、この思考を変えること、そして言葉を変えることが運命を変えることにつながる。メンターシップ、興味深いです。グラスゴーテレビタレントを思い出しました。うん、グラスゴーは、スーザン・ボイル、グラスゴー出身ですよね。で、この水の結晶である氷から言葉や音楽への反応が読み取れる実験をなさった方がこの江本勝博士で、もうお亡くなりになってらっしゃるんですが、なんと世界で一番有名な日本人です。あ、そうなんですか。総理大臣でも、小説家でも、ノーベル賞受賞者でも誰でもありません。この、プロフェッサー、ドクター、江本勝といえば、世界の成功している人たちはみんな知っています。なぜなら、彼は招待されて、ザ・シークレット。ああ、そうですか。素晴らしいですね。ザ・シークレットという世界で大ヒットした、その思考が人間の人生を、ご紹介いただきありがとうございます。温かい言葉に心が温まりました。これからももっと頑張ろうと思います。はい、この彼が、ありがとうございます。私のメンティーとなって、先ほどお話しいただいた、はい、ありがとうございます。はい。ということで、私の使命は、どんどん一生懸命勉強し、働いている人たちを世界のトップの人たちに紹介していくことです。それで、このドクター江本は、ザ・シークレットで、たった一人の日本人、たった一人の日本人として招待されて、そこで思考や言葉がものすごい環境に即影響するという実験をなさった方で、世界中で有名な方です。日本人だけが知らないと思いますけども、私も実は最近まで知りませんでした。現在、林道子所長が、この、エモトピースプロジェクト、ノンプロフィットオーガニゼーション、NPO のエモトピースプロジェクトの林道子所長が、世界各地を回られて、多岐にわたる講演活動をされていらっしゃいます。また、英語のメッセージ、フロムウォーターという小冊子を、ドクター江本の発案で、アフリカ大陸の子どもたちに言葉が周りに影響する。はい。ありがとうございます。はい。アフリカ大陸の子どもたちにこのメッセージ from water を無料で配って、未来の世界平和につながる地道なチャリティー活動をされているエモートピースプロジェクトです。私はこの
招待されて、現在このライブ対談ということに、チャンスをいただいたので、この QR コードをここに載せました。皆さんここで、スマホでこの QR コードを写真に撮って、ぜひこのエモトピースプロジェクトをいろいろ検索して、どんな研究をなさっているのか、そして、世界中にいろいろな素晴らしい講演活動やチャリティー活動をされていることを応援してあげてください。さて、では次お願いします。はい。さて、その実験結果、実験です。一つは、全く同じ水筒に、一つは水を、全く同じクオリティの水を入れて、一つは、バカ野郎、you fool, foolish, stupid, silly, 何でもいいんです。そして、もう一つは、thank you, ありがとう、言うなれば、ネガティブな言葉と、ポジティブな言葉、人をバカにする言葉、人を褒める言葉、とにかく人を責任をなすける言葉、感謝する言葉、全く比較対象して、うん、それこの水を氷結させて、そして氷の結晶がどのように、氷結するのかを研究したところを次お願いします。はい。わあ。皆さん物の見事に。結晶が全くできませんでした、バカ野郎は。この話ですね。さっきの江本さんっていう名前ではピンとこなかったんですけど、これは見たことありますわ。ありますか。これは、もう江本所長、そして長年江本所長のもとで秘書をなさっていらっしゃった現在の林道子所長が、日本でも、いろいろなところで、各地で講演されていらっしゃいますし、コラボレーションでいろいろな他の、宗教や政治家やいろいろな方々と共同で、講演をされています。君野さん、水は答えを知っている。これと同様な実験を学生が行って言葉の大切さを伝えました。そうですね。各大学でもそれをやっている方はいらっしゃると思う。原さん、同じらしいですね。はい、植物でもなんか、はい聞いたことありますね。そうです。植物も、あ、かわいいね。咲いてくれてありがとう。嬉しいっていう言葉をかけるのと、なんでお前咲かないんだ。なんでこんなに水やってんのに、ちっとも咲かないんだっていうね。怒りをぶつけると、その子供もそうです。そうですね。これも。本当におっしゃる通りで、実は、ある実験は、お米、全く同じ質のお米を、お米。だったところ、一つは、否定的な、汚い、まずいとかっていう言葉をかけ続けたお米は完全に腐りました。マリコさん、世界平和運動のイベントで江本雅さんご一緒とか、すごいですね。私も今回こうやって、林道子所長にご許可いただいて、このスライドを皆様にお見せした甲斐がありました。はい。ということで、このように、サンキュー、感謝の言葉というのは実は、言葉の中で一番美しいんです。感謝。ありがとう。これは、先ほどお見せしたのは、バカ野郎ありがとうは日本語でしたが、これは言語の一切関係ありません。イラン語でも、それこそアフリカの言葉でも、フランス語でも、言うなればエネルギー、波長ですから、もっともっと深い心理のところ。この話をしだすともう一日あっても足りませんので、すいません。次お願いしますね。はい。皆さんこれスマホで撮ってくださいね。すいません。もう一度さっきのところ、はい。はい。皆さんこれスマホで皆さん、これを見ながら、毎日の言葉、自分の思考や言葉を気をつけてください。自分の人生の最後はこうなりますから。自分の価値が全く結晶になりません。とにかく嫌なことがあったり、おー、上村さん早速スマホで撮ってますね。さすが。はい。2年以上前に江本道子さんがオックスフォードにいらして、ノーベル賞を受賞された博士とお会いになるということで、私もオックスフォードに、駆けつけさせていただいて、そこで、意気投合して、私の家に一泊してくださって、そこでこれから世界に、
このエモト博士の研究を世界に広げていきましょうということで、ぜひ一緒にコラボレーションしていきましょうということで、私自身も拙い未熟な私なりながら、各いろいろなところに招待されては、このエモトピースプロジェクトの研究結果を皆様に、シェアさせて、皆様に世界平和につながる素晴らしい研究ですので、言語でなくエネルギーに反応というのが見てわかるのでいいですねと。そうですね。マルコさん、言語でなくエネルギーに反応というのが見てわかるの良いですね。はい。ね、エネルギー、そして波長ですね。バイブレーション。うん、バイブレーション、やっぱり良い言葉のバイブレーション、言霊、まさしくおっしゃる言霊ですね。はい。私、今度、その、エモトピースプロジェクトの、こう、林美智子さんを、ぜひ、この生放送の講演に、推薦させ、したいと思いますので、ご検討方、どうぞよろしくお願いします。林美智子さんの方から、より詳しく、いろいろとまたその研究成果をシェアしていただけると思います。それでは次お願いします。はい。はい。これはもうまさしく私が今メンターシップで行っていることです。私にはできない。I can't do it。となると、もう諦めている言葉ですから、できないという諦めの心ですから、結晶も完全にできません。こうやって半分ちょっとぐらいしかできてません。それに比べて I can do it オバマじゃないですけど、バラック・オバマじゃないけど We can do it We can do it っていう確信、決して 100% 成功するというか、そういうギャランティーはなくても、とにかくやるんだ、そういう確信を持って、そういう気持ちを持って臨むのと、いや、多分できないだろうな。こんな風にリエさんは言ってるけど、でもそれはリエさんにはそういうことが人生に起こるけど、自分がそんなこと思ったって多分無理だろうなと思う、そのこと、この思考が、せっかく宇宙やそのいろいろなところから引き寄せて、どんどんといろんなことが実現しようとしているのに、一番の最大の敵は自分の思考なんです。なるほど。ここを皆様にお伝えしたいと同時に、私のメンティーたちにも、必ず、マインドセット。マインドセットを、とにかく、そういうネガティブなマインドセットをぶち壊して、とにかく、自分で否定的になった時に、それを私は、転換して、とにかく、やるだけやるというふうにして、自分自身が最大の敵ですから。ということです、うん。皆さん、ここにある QR コード、下の方の QR コードは、エモトピースプロジェクトの QR コードですので、写真を撮ってください。と、そのようにして、私がメンターシップをしている、これからも世界の方々とつながっていく、その人たちに、一番大事なのは、まずマインドセットを変えて、思考を変えて、言語を変えて、そして、アチチュード。これはまたいくつかのステップがあるんですけれども、今日はあまり時間がないので、次お願いします。はい。はい。そして、まあ、私の、これは QR コードは私のメンターシップを紹介している branchofwisdom.club というのが私のウェブサイトです。そこに私がどういうことをしているのか、どんな仕事をして、どういう人脈がつながっているのか、そこに詳しく、英語で作ったんですけれども、皆様に謝りたいのは、まだ日本語ははっきり言って Google Translation で皆様がダウンロードされると、クリックされると Google Translation の日本語ですので、ちょっとぎこちないかもしれませんので、一応ご容赦ください。それでは次お願いします。ここに数あるメンティーの中でも何人かこうやって、出してくれます。これを英語を Google Translation で日本語に訳して、皆さんは、読んでください。はい。はい、じゃあ次お願いします。はい。それではですね、これもまた不思議な出会いがあって、ある、私の、ビジネスアソシエイトのアンガスさんという方が、リエさん、実は日本の酒蔵の社長が、今日ロサンゼルスからロンドンにヒースロー空港に飛んできました。という話を受けて、あ、そうだったらね、今晩ね、
マンションハウスで、ロンドン市長の、お屋敷で、まあ、シティのど真ん中なんですけども、マナーハウスでブラックタイディナーがあるから、ぜひ連れてきなさいって言ったんですね。そしたら彼らはそんなブラックタイディナーなんか、ブラックタイなんか一切持ってないので、言うなれば、ダイエーみたいなスーパーマーケットをイギリス、ロンドンにあるところにすぐに駆け込んでいって、ブラックタイを買って、黒靴も買って、それでその日の晩、ヒースロー空港に着いたその足で駆けつけてくれました。それだけ、国際的な視点を持っていらっしゃる、殿池酒蔵店の殿池社長、その方を、その、ブラックタイディナーの同じテーブルに座ったところ、私がお連れした英国商工会議所の会長や、要人の皆様がいっぺんに彼のファンになりまして、そして彼のお酒のテイスティングだとかもみんなが言ってくれるようになりました。まあ本当にビジネスであっても一番大事なのは好きになってもらうこと、友達になること。そうすると長い長いお付き合いになります。その殿池社長から、理恵さん、僕、この酒蔵の写真があるんですけども、なんかこれを世界に向けて発信してもらえないでしょうか。ということで、世界向けのビデオを私の会社のチームが作成しました。そしてそれを YouTube に掲載したところ、私の所属する世界でもオンラインのトップマーケターで活躍するデイビッド・カバナー、オーストラリア人ですけども、その彼らのオンラインコミュニティ、これは約180人ぐらい世界中に散らばっている。あ、殿池さん、ありがとうございます。はい、本当にあれは素晴らしかったです。殿池さんのマインドセットが、本当はロサンゼルスから長旅で、長い大陸を越えていらっしゃって、もう、ほと、疲れて、ヘトヘトだったと思うんですけれども、私から、ブラックタイディナーに来いと言われて、すぐにパッと駆けつけた。これは、まさにご本人ですか？このご本人です。殿池社長です。あ、この殿池社長の、はい、もうこの殿池社長の国際的感覚、そして大事な人脈だと思ったら、すべてをもうキャンセルしてでも、それにフォーカス。それはリーダーの資質の一つです、うん。将来に向けて何が大事か、それをフォーカスできる、その、資質もリーダーのある程度リスクも必要ですけれども、で、私は非常に感激したのは、感動したのは、殿池さんが、長時間のロサンゼルスからのフライトにもかかわらず、もう眠くて眠くてたまらないであろう、あったにもかかわらず、あの時に、ダイエーのスーパーマーケットに行って、それこそブラックタイディナーを、ブラックタイを買って、それでお屋敷のトイレで着替えて、そしてトップテーブルで、英国商工会議所の所長と、平等に対等に、そして英語のスピーチまでなさった。もう本当に私は、本当に頭が下がりました。まあそういう方のご提案でしたので、世界の私が所属するいくつもの世界的なグループに紹介をして、なおかつ YouTube のトップページに載って、そのデイビッド・カバナオンラインコミュニティグループの世界のトップ起業家の方々や不動産投資家の方々から、このビデオは素晴らしい。もうこのビデオを見ただけでもう日本に惚れ込んだと。もうぜひ日本に行って酒蔵を訪問したいので、ツアーをなんとかリエが組んでほしいと言って、そこの世界でもトップクラスのオンラインマーケター、日本ではトップの方ですけども、そのデイビッド・カバナーが、リエ、僕も妻を連れて家族で行きたいから、ぜひ一緒に行こうって言ってくれています。と、もう世界中から嬉しい反響が私のもとに届いています。なので今から、そのちょっと長いんですけれども、ご自分の会社や製品を世界に知ってもらってスケールアップしたいと願ってらっしゃる方々におすすめ。うん、はい、それでは皆様、よろしくご参照ください。はい。何にも言葉、
ありがとうございます。素晴らしいですね。素晴らしい、美しいでしょ。私もこの音楽、頭から離れない。毎日毎日。はい。それで、このビデオは特に、殿池酒蔵のみならず、4つの酒蔵が、1つのアソシエーションを作って、酒ボヤージというサイトを作って、そこで、いろいろな顧客開拓に励んでいます。それで私は、その殿池社長からの依頼に応じて、その酒ボヤージ、この4つの酒蔵を世界に、PR していく、それを役目を私がコンサルタントとして果たして、これからもずっとしていきます。ものすごい反響です。私は、私の会社にはチームを、作って、もう毎日、YouTube ビデオを毎日必ず新しいビデオをどんどん作っています。ですので、このライブ対談を見てらっしゃる方、もしくは録画で後でご覧になる方も、こういうビデオをぜひとも我が社で、また我が社の製品を世界に広めてほしいという方がいらっしゃいましたら、どうぞご遠慮なく私にご連絡ください。そういう人はもう日本中にいるんじゃないですか？はい。地域のね。とにかくこのコロナウイルスになって、もうすべてがオンラインで、実はこれはチャンスなんですね。皆さん本当に、大変な思いをされて、会社が倒産したり、資金繰りにいろいろと、宿泊されて、中には会社のビジネスを何とか貫き通すために、自分で、銀行から借金をして、っていう方のお話も伺っています。自分の家を対等にしたりとか、そうやって何とかビジネスを保ち続ける ご苦労なさってらっしゃる方がいますので、そういう方々にぜひとも私は日本の特に地方、ローカルイズグローバルの時代です。もう国境は一切ありません。もうこのパンデミックでそれが証明されました。わざわざ飛行機に乗って出ていかなくても、ズームやウェビナーやスカイプやこのストリームヤードで、もう一瞬にしてライブでこのように仕事が即決することができます。ということで、私にはそういう人脈が世界にいくつもありますので、ぜひともご相談なさりたい方はどうぞご連絡ください。では次お願いします。ちょっとコメント読ませてもらいますね。はい。手塚さん、アンガスさん、ご無沙汰しております。さっきのビデオに、はい、お酒のあれを言ってる、それは私のビジネスアソシエイトのワールドリンクの社長です。その彼がいろいろと日本の会社を世界に向けて、ま、なおかつ外国からの要人、外国からのお客を日本の文化や日本の、社会にどんどん広めていこうという、地道な活動をなさってらっしゃるのがアンガス宮治さんです。で、この、手塚さんという方に私がご紹介をして、お二人がいろいろと、いろいろなお仕事で今後つながったらいいなと思ってご紹介させていただきました。多分アンガスさんはですね、はいはい、明日の朝一番に、朝早く一番に仕事があるので、生では見れないとおっしゃってましたんで、多分録画でご覧になると思います。では次、皆さんこれも、もしよかったらスマホで、コメントをご覧ください。このビデオ。はい。はい、産卵、マルコさん産卵の。素晴らしい動画、心惹かれます。そうですよね。映像も音楽も素晴らしかったですね。ありがとうございます。本当に私のチームが、手塚さん、お元気ですか？これ、アンガスさんですかね？かもしれませんね。かもしれませんね。うん、ねお名前が見えませんけどもね。手塚さんがアンガスさんご無沙汰しておりますって書いてある。ああ、じゃあ、この二人で。そうですね。うん、こうやって。クリックしたんですけど、なぜか名前が、ね。多分、Facebook から来たんですけどね。もうなんとか頑張ってます。はい、国境なく、まあ、アンガスさんはとにかく世界にも。イエさん見てますよ。ああ、じゃあやっぱりそうなんですね、この流れ。うん、アンガスさん。すみません、なんかお名前が出ないで失礼しました。いえいえいえ、アンガスさんです、うん。あ、そうですか、はい、うん。アンガスさんはとにかく世界に人脈をお持ちなので、二人で共同で、うん、とにかく日本を、今、経済的にね、大変な中、とにかく日本の会社や製品や、社会を世界にもっともっと広めていこうということで、私はその
世界に専用する側、そしてアンガスさんは世界から来る方々を日本の美しい文化を提供するということで、今アンガスさんは地方自治体からも多くの役職を任命されて、いろいろなところで講演なさっています。なので、例えばですね、この産卵っていうお酒は確か、金賞を取りました。その池さん、もし間違ってたら、確か、私は大好きなお酒です。実は私もですね、こともその池社長から、すごい、ね、すごい先着5名様に、産卵大金賞をプレゼント。素晴らしい。さすが、実行力のある社長でしょ。もう即行動はされますからね。素晴らしい、皆さん素晴らしいお知らせがあります。はい、それではですね、はい、ここに産卵酒 .com、 ここに、はい、ご連絡をしてあげてください。はい、はい、では次ですね。はい、はい、ちょっと待ってください。はい、次ですね。はい、これを皆さん今のお酒のところスマホで、わお、前一番もう一つ前のところに スライド、はい、これを皆さん取って産卵酒 .com に出してください。そしたら気のいい社長だから5名だけには、ね、言わないかもしれないプレゼントです。あら、いいな、素晴らしいな。実は各私も酒マスターなんですよ。もう全然私はお酒飲むともうすぐにクラクラっとなって、ね、寝込んじゃう、真っ赤なんですけど、なんと私の友人のマリーさんから絶対に試験を受けなさいと言われて、試験を受けたらもうスレスレのところで合格しちゃって、それで、うん、酒蔵に行くことを予定しています。訪問します。あ、素晴らしいですね。はい、あ、ここに留池社長の個人メールをいただきましたので、あ、素晴らしい。はい、じゃあ皆さんこの留池社長に直接Eメールを送ってください。素晴らしい。太っ腹の方ですから、うん、で私も外国の貴賓や要人を連れてに来年あたり酒蔵や益子焼きを経験し、そして付近にあるミシュランスターのレストランに行く計画を立て始めています。ですので、宇野池社長と直接ご連絡をお取りください。それでは次にお願いします。はい、はい。これはですね、なんと私の10年前の、10年前の、まだ私にウエストがあったという時代の、なんですけど、私が、外務省でオーストリアに派遣されて3年間、ウィーンで、勤務していたときに、私は各国に派遣されるときに、いつも自分で自問自答していることがあります。それは、この国でしか、この国にいる間、この国でしかできないことは何だろうということで、オーストリアに派遣になって、ウィーンで住んで仕事をしてたときに、オーストリアでできないことでしかできないことは何だろう。かわいい。おー、ありがとうございます。信じられないよね、リエちゃんね。その私が考えついたのは、舞踏会で、ウィーナーワルツでした。ウィーナーワルツ、ブリューダン・ドゥナウとか、もうとにかくその音楽が流れると私の体はもう止まりません。3年間、毎冬舞踏会600箇所で、600の冬の舞踏会がウィーンで行われます。で、私はなんとこのホーフブルグ王宮でデビュータントとして出ました。本当は、基本的には18歳、19歳、せいぜい20歳までが限度なんですけど、私は年齢を偽って、ウエストは今からでも。今から。よろしくお願いします。中年太りですけども。まあそういうことで、年齢を詐称して出たところ、なんとオーストリアのワルトハイム大統領が舞台の中央にお座りで、その一番の貴賓席がなんと日本大使とご夫妻だったんですね。で、私は大使館の誰にも黙って隠れて、舞踏会にデビューしましたんで、もう私はもう、それこそもう呼吸が止まるぐらいショックを受けて、どうしよう、見つかっちゃったらどうしようと思ってましたけど、もうどうせ見つかるんだったら自分の方からもう白状しようと思って、それでデビュータントの、
一応舞踏の最初のダンスが終わった後、私からワルトハイム大統領の座っているポディアム舞台に近づいていって、その年その時は長谷川大使ご夫妻だったんですけど、長谷川大使ってこうやってお花のブーケとともに言ってたら、もう彼がびっくりしちゃって、もう奥様と大使ご夫妻が、いやー浜ちゃんやったねーってこうやってね、サムアップしてくれました。まあそんなこともあり、まあそういう上流社交界にデビューをした経験があります。で、現在私は英国でイギリスで不動産会社金融会社を経営しています。国際金融機関と共同でジョイントベンチャービジネスも展開しています。世界に広がった人脈から、それぞれのトップの方々からプライベートサロンを創設してほしいと、いろいろな方面の方からずーっとアプローチされ続けてきて、そして、まあ、やはりこの、なんだか、やはり点と点が線になって、で、私自身も舞踏会でデビュータントとしてなったという経験もありますので、その要望に応えて、欧米のロイヤルファミリー、皇族や貴族、ハイソサイティの方々と交流のできるサロンドブランチオブウィスダム。次ですか？サロンドブランチオブウィスダム。これ。いやいや、それはもっとですね。はい、いやいや、これでいいです。サロンド、バナのサロンドブランチオブウィスダムという社交サロンを、上流階級社交サロン。はい、このサロンドブランチオブウィスダムを設立しました。このブランチというのは、私の名前は、リエの絵は枝なんですね。で、ブランチ。で、ウィスダムというのは、リというのは、まあ、言うなれば、ウィスダムを象徴するので、私の名前から、ブランチオブウィスダムという個人でサロンを、上流社交界のサロンを設立しました。はい。では次の、これはウィーンの、はい、そうです。で、実はですね、これはまだ私に送られてきて、まだほやほやのなんですが、パートナーシップのある、オーストリアの会社とパンデミックに入った去年から一緒に何かビジネスをしていこうと、サポートしていこうという話がどんどん進んで、お城での舞踏会やオペラコンサート、ブラックタイディナーなどの企画を進めています。今年の11月6日にリヒテンシュタインの皇族の邸宅がオーストリアのウィーンにあるので、この一番右上のこの邸宅のようですね。そこで、このお写真はその邸宅の一部のサロンですけれども、その邸宅を提供していただいて、ウィーンのお屋敷で舞踏会を開催することが決定しました。うん、もしも世界の舞踏会、欧米の特にヨーロッパの上流社交界の舞踏会に参加、一度でいいから死ぬまでに一度でいいから参加してみたいという夢は憧れをお持ちの方は私にご連絡ください。詳細はまたお知らせいたします。さて、まあ、これも、まだ来たての、私のところに来てほやほやの写真です。どこの場所なのか、まだこれは、シークレットです。ということで、はい、じゃあ次お願いします。はい。はい。さて、今日皆様に、日本時間夜の10時、もう11時過ぎてますね。11時半ですね。ここまで私にお付き合いくださったこの方々に、ぜひとも、今日から実行できること、テイクアウェイは何か。それは夢をかば、私のテーマ、トピックにもありますように、夢を叶えるにはどうしたらいいのでしょうか。それは自分の思考と言葉を変える。自分の思い、私なんか、私はそんなうちに生まれてないし、そんな人脈もないし、お金もないし、全然才能もないし、誰からもサポートもないし、もうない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 だらけと思ったら、あなたの思った通りの人生で、ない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 だらけの人生の運命に自分で導いています。それでは、奥様は魔女のサマンサが、鼻をプププッとしたら、すぐにパッと実現できるように、私も小さい頃夢見たのは、アラジンのランプ。
そのアラジンのランプをすると、うん、ジニーがもぐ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 と湧いてきて、うん、Your command is my wish. あなたからの、あの、お願いは、あなたからの命令は私の願いですという、そういうアラジンが、私は、あの、ビジョンを持っていたら、なんと私のメンティーの一人が、まさしくそのアラジン、もう私の願うこと、私が必要なことを全部、自分の、あの、ことを投げ出してでも、手伝ってくれる、そういう存在が出てきました。その方、うん、その人が私の目の前に現れた時に、アラジンだと思いました。一言するに、もう夢のように皆様は思うかもしれませんけど、実際にそうやって思考や言葉を変えたら、毎日毎日不思議な奇跡が次から次へと起こります。本当に平平凡凡な、全く毎日つまらない、変わらない人生の中で、というふうに思える人生の中で、小さな小さなこと、え、なんでこんな不思議なことが起こったの、え、私がこうなったらいいなと思ったら、あ、本当に実現しちゃった。そうしたらね、もっともっとワクワクするんです。そのために第一番目、自分の夢や目標を書く。実はこうやって人に偉そうなことを言っていて、実は私が一番苦手なことが書くことなんです。うん、ずっとずっと書くことが苦手で、日記もなかなか続きません。三日坊主です。でも、まず自分のクリアにさせるために何が自分がしたいのか。なので、私がサジェストする、進めるのは自分のいいところを30書き出す。それから悪いところを30書き出す。実は100って言われたんですけど、100なかなか書き出すのは難しいんですよね。多分日本人だったら自分の悪いところはすぐに100個書き出せると思います。でも自分のいいところはせいぜい10個ぐらいだと思います。でもそこをチャレンジしてください。まず第一名は、じゃあ私もウエストと英語を頑張らないとになりました。リエさんと遊びに行きたいで、もうお待ちしています。ロンドンに来ていろいろヨーロッパ回りましょう。イギリスも回りましょう。お城を巡りを一緒にしましょう。はい。まず自分の夢や目標を書く。そして2番目は強く強く願う。深く刻まれたら忘れてもいい。皆さん覚えてますか？ジャジャウマクマン長者。奥様は魔女。I love Lucy。私いつも面白いよ、楽しいよ、楽しい、ワクワクワク。もう3番目のワクワクして楽しい、嬉しい、幸せという。私はロシアに5年、勤務して、バイスカウンセラーの仕事をしていましたけれども、千人の日本人のセキュリティや民事のことを仕事をしていましたけど、そこになんと、モスクワ大学に講演を依頼されて招待されてきた78歳の日本人の女性がいました。その方は小早川美恵さんとおっしゃって、今はもうお亡くなりになりましたけれども、その方を私が招待したところ、1ヶ月間私の家で、毎日毎日、1日たりとも欠かさず、私の耳に聞こえてきたのは、ああ、楽しい。ああ、嬉しい。ああ、幸せ。これを毎日毎日、私に、私はそれを、自然と彼女は発していました。そういう彼女ですから、78歳で世界のモスクワ大学の講堂で講演会をするような、そういう境涯を実現した。もうとにかく自分が楽しむことが大事です。ナンバー4は、自分はラッキーって信じて声に出す。自分なんか絶対に、ロッタリーなんて当たらない、宝くじなんか当たらないと思ったら当たらないんです。実は私、いろんなメンターがいます。ファイナンスのメンター、不動産のメンター、トレーディングのメンター、そしてこのマインドセットのメンターは、実は世界で大ベストセラーを書いてらっしゃる、ゲリー・ヘンドリックさんという方がいらっしゃいます。そのゲリー・ヘンドリックさんのお書きになった、私は英文の題名しか知りませんけど、コンシャスラック。意識的なラック、意識的なラッキーという本があります。それを買って読んだところ、ビデオ、ボイスの、ポッドキャストの毎日聞いてるんですけども、ラックというのは、その、ラッキーは、実は、人から、外から作られるものじゃなくて、自分が作り出すものだ。うん、そう私は聞いて以来、私は毎日毎日、一日ごとにラッキーになってきていると、そう自分で思って、
そしていろいろなとクラブハウスの自分のプロファイルにも私は一日一日とどんどんラッキーになっていますと、そういうふうに紹介しています。あ、私はクラブハウスにもいますので、はい、リエ浜口で、アットリエ浜口です。探していただければ私のクラブハウスのフォローしてください。で、最後は素直に受け入れられる自分になる。これは先ほどもう本当にかずみさんがおっしゃってる、とってもわかります。そんな話をクライアントにしています。自分の思考と言葉を変える、奇跡を自ら起こす、脳は悪いところを探しやすいし、まさしくその5番はその自分がシャットダウンするんですね。せっかくハイパワーの宇宙や、まあそのね、仏や神やいろいろな存在がね、ディバインプレゼンスが、ハイパワーがその思った通りにそれを叶えようとしても自分の脳でそれをシャットダウンしてブロッケージになってブロックしてしまうので、一番これも最後は必ず確認してください。ああどうせ自分にはそんなの叶いっこないよ、ああどうせ自分はインタビュー行ったけどそんなの面接なんか取りっこないよと思ったらその通りになります。わかりましたか？これもスマホで写真を撮ってください。これは今日から実行できます。すぐに実行できます。もういろいろなライフコーチの方や、いろいろな講座をお持ちの方も、基本的にはこれを皆様が顧客の方々に説明していらっしゃると思います。人生はドレスリハーサルでは決してありません。毎日が舞台の本番です。思考イコール運命ならば、思考を変えて自分らしくワクワク楽しみながら毎日を過ごしましょう。これは言うのやすしで行うの形なのはよく私も分かってます。自分も本当に人に言うのは簡単ですけど、自分自身ついに、ついやっぱりネガティブなサイクルに陥りがちです。それに気がついたら、ああいけないいけない、そうだ私はワクワク楽しく思うんだったって自分でそれを変えるんです。次のバダお願いします。はい、答え、うん、喜びを見出す、ワクワクする、楽しむ。人生を変えたい人、日本にいながらにして国際的な生き方をしたい人、これから世界に羽ばたいて自分の可能性を試してみたい人。私はこのように、特に、まあもう2018年から始めて、今 2年近くなりますけれども、ご覧になったように世界各地の起業家を目指す方々、もうすでにファッションデザイナーとして活躍している人もいますし、実際に会社を立ち上げた人たちも何人もいます。そういう方々の国際人材育成メンターシップを私は準備サポートもしています。そして、今着々と進めているのは、私が今申し上げたそれをもっとコンテンツを入れた、その30日私の話を聞いたら、その大きなマインドセットのブロックを外せる、そういう30日のコースも今作っています。それで特に、まあこれも写真を撮っていただいて、何か自分であこれいいなと思ったら、後で私の連絡先をお見せしますので、ぜひ遠慮なさらずに、別に何にも、とにかくそういう人脈を持っている人とつながることが自分の環境や世界を変えるまず第一歩になります。私は小さい頃からそれをずっとしてきました。大体その人を判断するには、その人が付き合っている5人の友人を見なさいと言われます。5人の友人を大体見たら、その人が成功する人かどうかというのは判断できます。もっともっと自分を良くしていこうという、改善していこう、そしていろいろなところに出ていこうという、そういうポジティブなチャレンジングスピリットを持っている人たちとお友達のそういう環境に自分がいれば、自分ももっともっと発展して大きく環境が変わっていきます。でもその反対で、まあ、そんなことするのは時間の無駄だよ、そんなの全然、そんなの応募したってそんなのお金の無駄だよっていうふうになる人は、はっきり言ってアントニー・ロビンスという世界でも有名なトップライフコーチがいますけれども、そこにつながった人が、そこにコースを応募しようとしたところ、親友からそんなののお金出したって、どうせダメに決まってるよって言って、実は
たった1回のコースだったそうで、そこに彼は行ったんですけど、そうやって反対した人はもう二度と参加できなかったという、そういうようなエピソードもあります。とにかく、これはと思ったら、とにかくテイクアクション。後でお金とかどうするかとか時間だとか、そういうのは、例えばですね、リチャード・ブランソンさんの格言で、オポチュニティが来たらすぐイエスと言いなさい。機会が来たらすぐにイエスと言いなさい。それをどう実現するかは後で考えればいい。これはイーロン・マスクも、ビル・ゲイツも同じ、はい、態度です。とにかくオポチュニティを、機会をすぐに、それでは、NLP。はい。いろんなことやってますので、皆さん写真を撮って、もし、ご質問あれば、私に、私のアシスタントチームがいますので、皆さん、いろいろと、丁寧にお答えさせていただきます。で、ついては、次、アンソニー・ロビンス、NLP、そうですね。はい。私はアンソニー・ロビンス同じ舞台で、セミナー会場で講演をしたことがあります。はい。では、次お願いします。はい。はい、では、今日は皆様、本当に1時間半もの長い間、夜、日本の日曜日の夜遅く、飲みにも行かず、私のお話を聞いてくださって本当に感謝しています。この講座を見てくださった方、後で録画を含んでも、見てくださった方は、自分の中でブロックになっていること、自分の夢や実現、憧れや自分の目標を実現したくてもそれがなかなかできない。で、悩んでいらっしゃる方、もしくは突破口を開きたいと思っていらっしゃる方は、どうぞご遠慮なく私のこのQR コードで私のウェブサイトにつながりますので、そのウェブサイトに日本語で OK ですのでお送りください。そうすると、まず最初に私と30分の、私は丁寧にじっくりお話を伺わせていただきます。お一人お一人に何が一番ふさわしい人脈につなげられるか、どういうアクションを取るのが、ステップを取るのが、より良いのかをお話をじっくり伺わせていただいて、私の方から提案させていただきます。これは全くセールスでは全くありませんので、ご安心ください。何にも、セールスではありません。そして次は外国開催オンラインイベントにご招待。私はいろいろな人脈や、実際に所属しているクラブがいくつもありますので、そこでは毎日のように各外国でオンラインのイベントがあります。そこに皆様をご招待させていただきます。英語を喋れなくてもいいです。英語がわからなくてもいいです。とにかく前向きイエスですね。環境に、はい。とにかくその環境に、実はこの手塚秀之さんが今、コメントをしてくださいましたけれども、この手塚秀之さんは私が2年前に、ありがとう、お姉さん。2年前に英国の経済視察団として、マレーシア、UK マレーシアエコノミックミッションの一覧として手塚さんとその部下の方お二人をベトナムからご招待してクアラルンプールで1週間マレーシアの政府要人との交流団に参加しました。もうとにかく手塚さん の, 国際的なアプローチ一人一人にどんどんアプローチして皆さんのマスコットになっていました。今もヒデ、タクと言われて、いつもヒデやタクはどうしているのかと、イギリスの、商工会議所の皆さんからいろいろと、私の方に問い合わせが来ています。ことほどさように、一度そうやって人脈につながったら、あとはどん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 スケールアップしていきます。なので、今はチャンスです。このパンデミックのロックダウンによって、みんな経済的にはかなり、落ち込みがちですけれども、実際にクビになったり、リストラになったり、そして生活費も入ってこなくなったり、そういう方々、私は英語、イギリスでそういう方々に、Facebook で、そういう方々はぜひ私に連絡をくださいと言って、今そういう方々に、ただでトレーニングをして、不動産のディールソーサーになれる、そういう教育を今、トレーニングをしています。ということで、リエさん、リエさん、素敵な特典、プラス現状先着5名、豪華な特典ですね、そうですね。はい、殿池社長の太っ腹な殿池社長のおかげで、皆さん本当に
あの素敵な特典ありがとうございます。どうぞ皆様お宅地をどんどん使ってください。特にあの世界とつながりのない方々、あまた会社あの役員の方、社長の方、何でも私にご相談ください。そのご相談に乗ります。殿池社長のメールアドレスもう一回、はい、殿池社長にもどんどん、私は世界の要人を連れて、あのハイソサイティの方々を連れて、来年以降この殿池酒蔵にあのお連れすることが決定しています。なので皆様もあの酒蔵なんてお酒は飲んでいてもどうやってお酒が作られるか。ありがとうございます。はい、ということで私と一緒にすでにメールが来ています。あ素晴らしい。やっぱりねこれはねアクションありきです、うん、迅速な行動を取った人は成功も早いです。あの言葉にありますよね。 If you want to go fast you go walk alone. If you want to go farther away 遠くに行きたいんだったら一緒にたくさんの人と一緒に歩きましょうということで、私はメンターシップを自分で作って、このロックダウンになって、みんなディプレッション、うつ、誰とも話ができない、人とも会えない、精神的にどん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 あのスパイラルで落ち込んでいく中で、コミュニティを私は作っています。そのコミュニティにあの入って、いろいろな自分の人には言えないようなことも私は熱心にあの聞いて、私はみんなのお母さんです。私のメンティーは私の子供たちです。ということで、今日は皆様、日本、日曜日の夜遅くに参加してくださった日本の皆様、ロンドンやウィーンや香港、オーストラリア、ニュージーランド、タイランドなど、海外の皆様、本当にご視聴ありがとうございました。ご清聴感謝申し上げます。ありがとうございます。じゃあ、もう一度最初の画面に戻しますね。ちょっとシェアスクリーン切りまして。はい。どうもありがとうございます。それでは、もう一度皆さんにご挨拶してお別れしましょうか。はい。はい。あの、実は私も、あの、イギリスや他の国ではいろいろご招待を受けていたんですが、日本はもう浦島太郎子ちゃんで、芸能情報も知らないし、テレビも、ラジオも、一切、あの、新聞も日本のは見てないので、あの、日本はもう私にはご縁がないやと思っていたところを、こうやって、あの、ズームランドからご招待をいただいて、日本のデビュータント、今日は私のデビューです。で私のメンティーの清水一馬くんが、リエさん、本日は貴重なお話をありがとうございました。リエさんの今まで知らなかった一面も含め、たくさんのことが学べました。思考イコール運命、胸に刻んでおきます。これからもアクティブに行動していこうと思います。そうです。素晴らしい。もうどんどん、どんどんぶつかっていってください。あの、とにかくお金がなかったら、お金がない分、自分の持っている時間とかエネルギー、自分のそのレイバーを提供してください。そうすると、例えばアプレンティスになって、例えばシャドウイングをしたり、成功している人の、例えば、カバン持ちをしたり、そして成功している人たちの、その、会議だとか、ネットワーク、イベントに先に行って、いろいろな椅子を整理したり、受付をやったり、お金がなかったらお金がないなり、いくらでも人脈を作ることは可能です。私はそういう経験がたくさん、数多くありますので、皆様のご相談に、乗ることができれば、これほど嬉しいことはございません。今日は本当にご招待ありがとうございました。ありがとうございます。ではここまでご視聴いただいて方、どうもありがとうございます。また機会がありましたら、この番組見てください。ではどうもありがとうございます。それではさようなら。さようなら。おやすみなさい。これから私は、太陽光さんの